しか集まれないんですよ、ね、ね、広島とかね、高松とか、だから本当練習の不足だし、全部こうわーっといくし、ね、変なことばっかりやってるので。と新しい曲とか知らない系統の音楽が随分と出てきますから、そういった意味で慣れるにちょっと時間かかります。百戦錬磨じゃないですか。でもやっぱりあのダンスミュージックとかで、ね、知らないリズムのねなんかもついつい出てきますから、そういうのをちょっと慣れないと。宮崎さんのダンスも見れるんですか。いや、ダンスをするのはそちらの清水君ですね。私はダンスをちょっとダンスをね、煽っちゃいますけど。